オンプレ提案を時代遅れと却下した上司が工場停止で損失10億円。オンプレなんて時代遅れ。全部クラウドだ。損失10億円の責任取れるの？俺は29歳のインフラエンジニア。従業員500人の中堅製造業の IT 部門で働いている。オンプレもクラウドも両方の経験があって、それぞれのメリット、デメリットは熟知していた。ある日、社長から大きなプロジェクトが発表された。工場の生産管理システムを全面刷新する。これは会社の将来を左右する重要なプロジェクトだ。プロジェクトリーダーは55歳の IT 部長だった。この部長がまた厄介でな。これからはクラウドの時代だ。全システムをクラウドに完全移行する。完全移行？工場の制御システムまで全部クラウドって、それはリスクが高すぎないか？工場システムを全部クラウドは危険じゃね。ネットワーク切れたら終わりやん。俺は詳細な技術調査を行った。そして会議で提案書を提出した。部長、全システムのクラウド移行には重大なリスクがあります。リスク？何を言ってるんだ。工場の生産ラインは24時間365日稼働しています。もしネットワーク障害が起きたら、クラウドにアクセスできず工場が完全停止します。ネットワーク障害なんてめったに起きないだろう。いえ、実際には年に数回は起きます。道路工事でケーブル切断、 ISP の障害、天災による通信障害など、原因は様々です。確かに昨年も道路工事でケーブルが切断されましたね。はい、あの時は幸いオフィスだけの影響で済みました。しかし工場まで影響が及べば損失は比較になりません。なるほどな。リッチの言う通りだわ。そこでハイブリッド構成を提案します。ハイブリッド？はい、生産ラインの制御システムはオンプレに残します。これならネットワーク障害が起きても工場は稼働できます。一方、データ分析やレポート系はクラウドを活用。柔軟な拡張性とコスト削減を実現できます。なるほど、理にかなってるな。バランスが取れた提案だと思います。同僚たちも賛同してくれた。これなら部長も納得してくれるだろうと思った。しかし。何を言ってるんだお前は。オンプレなんて時代遅れだ。これからはクラウドの時代なんだよ。しかし部長、リスクを考慮すると。お前は勉強不足だ。 AWS の信頼性は 99.99% だぞ。それだけ信頼性が高いんだから問題ないだろう。部長、それはクラウド側の信頼性であって、ネットワーク経路の信頼性は別です。うるさい。俺が決めたんだ。お前はただ従えばいいんだよ。なんだこの上司。技術的な議論を聞く耳持たないのかよ。これは危ないフラグだわ。会議は物別れに終わった。しかし俺は諦めなかった。1週間かけて50ページのリスク評価書を作成した。過去のインシデント事例、ネットワーク障害の発生頻度と復旧時間、工場停止時の損失額試算、ハイブリッド構成の具体的な設計案とコスト比較、すべてを詳細にまとめた。一致すげえな。ここまで準備するとは。そして再び会議の場で提案した。部長、こちらが詳細なリスク評価書です。過去3年間で工場周辺のネットワーク障害は都市平均4回、平均復旧時間は6時間です。工場が6時間停止すれば損失は約9000万円。年4回で3億6000万円のリスクがあります。3億6000万円。一方、ハイブリッド構成なら初期コストは2000万円追加になりますが、ネットワーク障害時でも工場は稼働継続できます。なるほど、投資対効果は明確ですね。よく調査してくれた IT 部長。これについてどう考える？社長も俺の提案に興味を示してくれた。これなら通るはずだと思った。社長、この資料は過度に悲観的です。現代のクラウドサービスは非常に信頼性が高い。ネットワーク障害も複数回線で冗長化すれば問題ない。回線冗長化だけでは道路工事での切断は防げません。同じ管路を通っている可能性が高いからです。実際、去年も他社の工場で同様の事故がありました。冗長化していた回線が同時に切断され、3日間停止しました。3日間、それは深刻ですね。
なるほど。お前は何でも反対するんだな。時代遅れの考えに固執して会社の進歩を妨げる気か。まあまあ、冷静に。社長、俺は30年以上 IT 業界にいます。最新のトレンドも把握しています。クラウド完全移行が正しい判断です。オンプレなんて古い技術にこだわる必要はありません。部長、これは古い新しいの問題ではなく適材適所の問題です。黙れ。若造が偉そうに。理論で負けたから怒鳴ってるだけじゃん。典型的な無能上司。IT 部長の経験も重要だな。部長の判断に任せよ社長、では予定通りクラウド完全移行で進めます。俺の提案は却下された。なんでやねん。ちゃんとした資料まで作ったのに。これは絶対語で問題になるわ。その日の夜、俺は自宅で考えた。このままでは必ず問題が起きる。せめて証拠だけは残しておこう。俺は全ての会議議事録、リスク評価書、提案書のコピー、部長とのメールのやり取りを全て保存した。さすが一致。抜かりないな。証拠保存は基本だよね。そしてもう一通メールを送った。件名、工場システムクラウド移行に関する最終確認。 IT 部長殿、本日の会議にてハイブリッド構成の提案は却下され、クラウド完全移行で進めることが決定されました。念のため再度リスクについて確認させてください。ネットワーク障害時の工場停止リスク、損失額試算、過去の障害事例、これらを添付ファイルとして再送します。部長の決定を尊重しますが、技術者としてこれらのリスクを記録に残すことが私の責任だと考えます。以上、よろしくお願いいたします。メールを送信した。完璧な証拠固めだな。これなら後で文句言われても大丈夫。できればこのメールが役立つ日が来ないことを祈るしかなかった。3ヶ月後、新システムが無事に稼働を開始した。すべてのシステムが AWS に移行され、オンプレのサーバーは完全に撤去された。ほら見ろ、問題なく動いてるじゃないか。やっぱりクラウドが正解だったな。まだ3ヶ月だ。問題が起きるのはこれからだ。本当に大丈夫なのか。嫌な予感しかしない。それはシステム稼働から3ヶ月半が経った日のことだった。俺はいつものように会社で仕事をしていた。その時、工場の責任者から電話が入った。大変だ。生産管理システムにアクセスできない。どういうことですか？クラウドにつながらない。生産ラインが全部止まってる。まさか。俺はすぐにネットワークを確認した。工場へのインターネット回線が完全に切断されていた。原因は工場近くの道路工事。重機がケーブルを切断してしまったらしい。一致が警告してたやつじゃん。やっぱり起きたか。部長、工場のネットワークが切断されました。生産ラインが全て停止しています。なんだと。復旧にどれくらいかかる？ ISP に確認したところ、ケーブル修理に最低8時間かかるそうです。8時間。工場の時間あたりの損失は約1500万円です。8時間で1億2000万円の損失になります。1億2000万円。うわ、1時間で1500万円って。やばすぎるだろ。これがオンプレ提案を却下した結果か。何が起きているんだ。社長、工場のネットワークが障害で。すぐに復旧させろ。社長、ケーブルの物理的な修理が必要なので、どうしても時間がかかります。なぜこんなことになった。これが俺が警告していたリスクだった。しかし、もう遅い。ようやくケーブルの修理が完了し、工場のネットワークが復旧した。しかし、その代償はあまりにも大きかった。8時間の生産停止で損失は1億2000万円。さらに大手クライアントへの納品が遅延します。クライアントから違約金3億円の請求が来ました。合計で4億2000万円の損失。やばすぎる。イッチの警告通りじゃん。翌日、緊急会議が開かれた。 IT 部長、説明してもらおう。なぜこのような事態になったのか。それは予測不可能な事故でして。俺は黙って聞いていた。
部長がどう言い訳するのか。というか、これはシステム管理の問題だ。システムの運用を担当してるのはお前だろ。なぜバックアップ回線を用意していなかった？は、責任転嫁かよ。クズすぎる。部長、バックアップ回線は設計に含まれていません。そもそもハイブリッド構成を提案した際にこのリスクについて警告しました。そんな話は聞いていない。お前が勝手に判断したんだろ。そんな。ふざけんな。あれだけ警告してたのに。事実を確認したい。イッチ君、本当にリスクを説明したのか？はい、50ページのリスク評価書を提出しました。しかし部長に却下されました。証拠はあるのか？俺は静かに答えた。あります。来た。証拠タイムだ。これが当時の会議議事録です。ハイブリッド構成を提案し、ネットワーク障害のリスクを説明。部長が時代遅れだと却下したことが記録されています。こちらが50ページのリスク評価書。工場停止時の損失額試算も全て含まれています。それは。さらにこちらが部長への確認メールです。クラウド完全移行のリスクを再度説明し、技術者としての責任を果たしました。部長、これは事実なのか？いや、これは誇張されていて。社長、私も会議に参加していました。一輝さんの説明は事実です。はい、私も同じく証言します。部長、これはどういうことだ？しかし、クラウドは最新技術で。最新技術かどうかではない。リスク管理ができていないことが問題なんだ。ざまあ。証拠で完全なんか。部長は完全に言い訳できなくなった。しかし話はここで終わらなかった。第1回目の障害から1ヶ月後、会社は一時的な対策として回線を増強した。しかしシステムの根本的な見直しは先送りされていた。部長、ハイブリッド構成への移行を検討すべきでは？今は予算がない。回線増強で十分だ。部長は全く懲りていなかった。これは確実にまた起きるな。学習能力ゼロかよ。また何か起きそうな予感。そして悪夢は再び訪れた。また工場のネットワークが切れた。まさか、また今回の原因はハイ SP の大規模障害だった。復旧には12時間かかると言われた。12時間。やばい。損失どれくらいになるんだ？ 12時間の生産停止で損失は1億8000万円。前回と合わせて3億円。さらに別の大口クライアントからも違約金請求。その額なんと7億円。累計損失額は10億円を超えた。10億円。会社潰れるレベル。オンプレ提案の実装費用って2億円くらいだったよな。10億円の損失と比べたら安いもんだったな。完全に部長のせいじゃねえか。さらに悪いニュースがあります。主要クライアント3社が契約解除を申し出ました。納期を守れない会社とは取引できないと。会社が危機的状況だ。緊急役員会議を開く。その日の夜、緊急役員会議が開かれた。俺も技術責任者として呼ばれた。 IT 部長、君の判断ミスで会社が潰れかけている。イッチ君の警告を無視した責任は重い。しかしクラウドは業界標準で。業界標準かどうかではない。我が社の状況に合ったシステムを選ぶべきだった。専務として言わせてもらう。 IT 部長は即刻降格だ。そんな。イッチ君、君に新しい IT 部長代理を任せたい。私がですか？君のリスク管理能力は証明された。システムの再構築を任せたい。わかりました。お任せください。一致昇進きた。これは当然の結果。俺はすぐにシステムの再構築に取り掛かった。当初提案していたハイブリッド構成を実装。工場の制御システムはオンプレに戻し、データ分析やレポート系はクラウドで運用。複数の ISP から専用線を引き、完全冗長化も実現。ちゃんとしたシステムだ。最初からこうしてればよかったのに。3ヶ月後、新システムが完成した。一致さん、素晴らしいシステムです。ネットワークが切れても工場は動き続けます。これで安心して生産できます。そして運命の日が来た。再
再び ISP の障害が発生したのだ。また今度こそ大丈夫なのか。ハイブリッド構成の進化が問われる。しかし今回は違った。一輝さん、ネットワークは切れていますが工場は正常に稼働しています。素晴らしい。イッチ君のシステムは完璧だ。これというのを最初から一致の案でやってればな。その後、解約を申し出ていたクライアントもシステムの信頼性が向上したことを評価し、契約を継続してくれることになった。完璧な逆転劇だ。有能が報われた。これぞスカット。イッチ君、年収を150万円アップする。そして正式に IT 部長に昇進だ。ありがとうございます。おめでとう。当選の結果だな。一方、元部長は一般社員に合格され、給料も 50% カット。社内での発言力は完全に失われた。誰も彼の意見に耳を貸さなくなった。因果応報だな。自業自得。ざまあ。俺は間違っていなかった。クラウドは正しかったんだ。まだ言ってるのかこの人。全く反省してない。自業自得すぎる。そして俺は IT 部長として会社のシステムを守り続けている。リスク管理を怠らず最適な技術選択を心がけている。クラウドもオンプレもどちらが良いではない。これだわ。まさに霊言。技術選択の本質だな。一致たっぷり。さすが IT 部長。大切なのは状況に応じた最適な選択だ。それを学んだ貴重な経験だった。最後まで読んでくれてありがとう。虫をつ。いい話だった。めちゃくちゃスカッとした。もし言うのはスカッとしたわ。一致お疲れ。